さて、それでは今回はパック開封なんですけども、すごい回になります。限定パックが1,2,3,4,5 パック、試合後に配置されるパックの不具合の保証ですということで、この1週間という言い方だとあれなのかな、バグってなのかな、バグがあったということで、もうこれ僕他の配信者さんが載せてはるのを見て初めて知って、そうやったんや。ここね、この重要なお知らせっていうところ、僕見ないんで字とか、まるっきりこの絵面をねざっと見るだけなんですけど、この上のとこに書いてあって、まあ要するに、ブラックパック、限定パックが配出されてなかったということみたいなんです。通常の試合の後かな、ハイライトボーナスとしては出てたけども、ブラックパックが配出される不具合がありましたということで、道理でね、僕もう本当にアホなんで、ブラックパックばっかり出てくるから、まあ現在もそうなんですけど、ね、現在でこれまあのこれまでにもらった分ですけど、この1週間で十数枚ブラックパックが出てまして、で神回やー言うてこの1個前の動画で載せてたんですけども、他の方の見てるとそういうことではなくて、バグだったと。本来はこれは限定パックのはずのものが、まあ、一部含まれてたということ で、その分保証しますというので5パック、いただきました。実際みんな5なのか、僕が5パック分のバグが発生したのかってちょっとわからないんですけどね、一応5パックもらえるということで、いやなんかね、改めて反省しました。ちゃんと見とかなあかんなって、他の方のその丁寧に説明してくれてはるバグについてね、それを見て、そうなんやと思って、なんか何ですかね、こう勉強になりましたね本当にということで、早速ブラックパックが、ブラックパックじゃない、限定パックの開封をどんどんやっていきたいなと思います。もう目標は鳥谷一択で、ぜひ出てほしい。グローリーイヤーズですからね、一番いいというか欲しいですよね。どうなんやろう。おお、1枚だよ。うん、限定バッグ引いた、あ、そう、限定バッグ、まあいいか、引いたんですよ1回だけ。ハイライトで出て、それもまたちょっと紹介せなあかんねんけど、持ってたっけ、これは持ってたんや、しまった。いや、獣、いや、怖いよ、ちょっと怖いよ。もう2パック目が終わりか、あと3パックか。もう SS とかは夢のまた夢ですね。 S がまず出ない。さあどう、相当目がすごいことに、さあ嘘やろ、あら、ちょっと S 確定を欲しかったな。じゃあいっそのことね。あ、そう、ちょっとショック大きいな。2枚、あ、糸光る、いや、いい選手ですよ、いい選手ですけど、やっぱ S、 ちょっと待って、いい選手はいい選手ね、さっきから出てるのは。しかしどこ行ったかもわからなかった、限定バッグ、これか、ラスト1パック、あら、これはちょっともう出ねえな。最後1パックで S 出るとかってことはまあないでしょう。これはちょっとマジか。これはバグじゃないのかな。限定パックに S が入ってませんでしたってバグでもう一回くれへんかな。5パック開けて、まあ割合的には、いや5パック開けたら1パックぐらいの
割合になるんじゃなかったっけ、失言ちゃうかったかな、10で1かな。まあそんな細かいことはいいか。一応ね、どこで紹介しようかな、ここに入ってるか、こっち入ってないか。もう検定パック今週なぜブラックパック十数枚開けて出なかったので限定が、で1枚だけハイライトから限定パックが出たんです。でその時にもう1枚やしっていうことで石50個使って限定パック引いたんです。でそれがどこやっけ、これですね、これって言い方もあれやけど、中村選手の S が出ました。で僕は西武ライオンズなので自球団が、まあ、嬉しかったです。普通に。でさらにこれだけじゃなくて1パック開けただけなんですけど、中村選手とで横浜ファンの人誰かいてたな、ほら梶谷選手出ました。どちらもねいい選手、もう鳥谷が欲しいですけど、でもまあまあ嬉しいですよ。1回だけその50ジュエル使ったパックからまあ2つ出たんで嬉しかったんですけど、ちょっとねちょっと不機嫌になるかな。限定パック10開けて5パック開けて 0?15 枚15分の0かですね。終わろうか。ということで、まあなんか期間がね、ちょっと伸びるみたいな、もうええかげんなこと言わんとこ、僕はもう分かれへんから、そういうちゃんとした配信できひんし、なんとなく見てだらっとやってるだけなんでね、まあ限定パック狙って頑張っていきたいなと思います。せっかくね、阪神の鳥谷が取れるのは、まあ今のところはここかなと、現役時代でね、取れるタイミングですから。ショックやな。はい、ということで、限定パックは出なかった、限定パックをもらったけども限定パックの中でエスは出なかったですという回でした。ご視聴ありがとうございました。あんまりいいあれではなかったけど、高評価とか、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ではまた。ご視聴ありがとうございました。アトリエ造形の王様では工房の活動を紹介しているラジオ動画、制作した作品を紹介している作品動画、それからゲーム実況、フレンドさんとのコラボ実況、フレンドさんを招いてのフリートーク会などいろいろな動画を掲載しています。また、工房の活動詳細についてはインスタグラム、ツイッター、アメブロ等でも、載せていますので、そちらもチェックしていただけたらと思っています。年数回作品展なども行っていますので、お近くの方は足を運んでいただけると嬉しいです。宣伝の多いチャンネルになりますが、今後ともよろしくお願いいたします。ではまた。